この家快適やわ。でしょ？温度も湿度も一定やし、梅雨でも夏でもぐっすり眠れるんよ。そうそう、家の中に洗濯物干せるし、すぐ乾くんよ。カビも発生しいひんし、体に優しいんよね。そうなの？この家どこで建てたん？話だけでも聞いてみる？紹介するよ。梅雨、夏でも快適に過ごせる家の秘密を期間限定でプレゼントしています。まずはこちらの QR コードからご登録ください。